ねえ、ねえ、突然またママが帰ってきたから、どうしたのって言ってるの？ねえ、2匹、右往左往してるやん。ね、ママは出勤したでしょ？あれはね、あれは健康診断に行ったんです。でね、もうね、結構ね、早く終われたからね。で、ちょっとご飯食べに戻ってきたんですよ。そしたら、にゃんこたちが、ママどうしたの？ママどうしたのって、すごい状態で、もう、ひっついてます。ね、ママどうしたのって。ねえ、早く帰ってきたんじゃないのよ。もう一回お仕事行くから。ね。あとまたもう一回行きますよ。ね。で、夜帰ってくるよ。ね。